いたします。移動してください。移動中ですよ。もう一回見れるんです。はい、ごめんなさい。まずは奥まで入ってきてください。お客様前に進めてくださいよ。後ろの方が入れるように間を空けないように進んでください。はい、後ろの方の方広がって構いませんからね、見えるところ探してください。後ろの方の方列くぐって構いませんよ。はい、まもなく終了です。時間になりましたら撮影を終了して次のスペースに移動します。はい、観覧終了です。こちらの方隣に移動してください。まずは撮影中断してください。お客様移動中です。はい、こちらの方も次の猿の方へ移動してください。一旦中断してください。はい、お客さんごめんなさい。撮影をまず中断してください。あちらに移動です。はい、奥の猿の方へ進んでくださいね。はい、こちらの方はまずペンギンのところまで移動してください。まずは移動です。はい、まもなく終了です。時間になりましたら撮影を終了して先頭の方から移動していただきます。はい、ごめんなさい。観覧終了です。先頭の方は出口へ移動お願いします。はい、まもなく終了です。